こんにちは。今日はそのままの自分を生きてみる精神科医が教える心が楽になるコツという本を紹介します。この本は日常生活の中で多くの人が感じる生きづらさや自己否定感に対してどのように心を軽くし自分自身を大切にしながら生きるかというアプローチを教えてくれる一冊です。精神科医としての視点から具体的なコツや実践的な方法が紹介されており、ストレスフルな現代社会を生きるための道標を示しています。まず、この本の中心的なテーマは自己需要です。著者は私たちが抱える多くの悩みやストレスの根本に自分を受け入れられないという問題があると指摘しています。私たちは社会の期待や周囲の評価を意識しすぎるあまり、どうしても他人と比較してしまいがちです。その結果、自分に対して厳しい目を向けてしまい、自分を否定することが多くなります。しかし、著者はそのままの自分でいいと強調しています。つまり、ありのままの自分を受け入れ、そこから一歩を踏み出すことで、心の重荷が軽くなり、人生がもっと楽になるというメッセージです。この本では自己需要を進めるための具体的なステップがいくつか紹介されています。まず第一に完璧を求めないことが大切だと著者は述べています。現代社会では仕事やプライベートにおいて常に高いパフォーマンスを求められることが多く、私たちは知らず知らずのうちに完璧でなければならないと思い込んでしまいます。しかし、完璧を追求することは、心に大きな負担をかける結果となり、疲れ果ててしまう原因になります。著者は、完璧主義を手放し、自分のできる範囲で物事を進めることの大切さを強調しています。ここで重要なのは自分に優しくすることです。多くの人が自分に対して非常に厳しい態度をとってしまい、できなかったことや失敗したことを責めがちです。しかし、著者は失敗や不完全さを受け入れ、それもまた自分の一部として認めることが大切だと述べています。完璧ではない自分を許し、その中でベストを尽くすことが心の平穏を保つための第一歩だということです。次に、自己需要のプロセスを進めるために大切なこととして、他人と比較しないことが挙げられています。私たちは他人の成功や能力と自分を比較しがちですが、これが自己否定感や不安を引き起こす原因となります。特に SNS の普及により他人の生活がすぐに目に入る現代では他者との比較が以前にも増して強まっていると言えます。しかし、著者は他人と自分を比べることに意味はないと強調しています。なぜなら私たちはそれぞれ異なる背景や価値観、人生経験を持っているからです。他人と自分を比較することで自分に足りない部分にばかり目が向いてしまい、今の自分を否定してしまうことになります。代わりに著者は自分自身の価値を見つめ直すことを提案しています。他人と比べるのではなく、自分がこれまでに成し遂げたことや自分にとって大切な価値観を再確認することで自己肯定感が高まり、心が軽くなるというのです。さらに、この本では感情との向き合い方についても解説されています。多くの人がネガティブな感情を抑え込もうとすることが多いですが、著者は感情を無理に抑えるのではなく、感じるままに受け入れることが大切だと述べています。感情を抑え込むと、後でそれが爆発することが多く、逆に大きなストレスや不安を引き起こしてしまいます。感情は良いも悪いもなく、ただ感じるものです。怒りや悲しみ、焦りといったネガティブな感情も自分の一部であり、それを否定せずに感じることで、心が次第に落ち着いてくるのです。例えば、悲しいと感じた時には、その悲しみを無理に抑え込むのではなく、今、悲しいんだと自分に言い聞かせて、その感情を受け入れることで、心の安定を保つことができます。また、著者は小さな成功体験を積み重ねることの重要性についても触れています。大きな目標を掲げて、それに到達するまでの過程で、どうしても焦りや不安を感じることが多いですが、小さな一歩一歩を踏み出し、それを認めることで自己肯定感が高まるという考えです。例えば、今日は5分間リラックスする時間を取れた今日はいつもより早く寝ることができたといった小さな達成感を感じることで自分自身を肯定し、少しずつ心の余裕を取り戻すことができるのです。このプロセスは自己成長を促し、日常生活の中で自分自身に優しくなるための大切なステップです。成功体験の積み重ねが自己需要を強化し、結果的に心が楽になるという流れが、この本の中で繰り返し強調されています。最後に、この本が伝えるメッセージは、自分を大切にすることの大切さです。私たちは、社会の期待や他人の目を気にするあまり、つい自分を犠牲にしてしまうことが多いですが、著者はまず自分を大切にし、自分自身を肯定することが最も重要だと教えてくれます。自分を大切にできて初めて、他人を大切にしたり、周囲との良好な関係を築くことができるのです。
さて、ここからは、そのままの自分を生きてみる精神科医が教える心が楽になるコツの後半部分に触れていきます。この本のもう一つの重要なテーマは、無理をしないことです。多くの人は、周囲の期待や責任感に押しつぶされて、無理をしてしまうことが多いですが、著者は、無理をすることで、心に大きな負担がかかり、結果として、ストレスや不安が増大してしまうと指摘しています。例えば、仕事や家庭の中で、全てを完璧にこなさなければならないと考える人は少なくありません。しかし、その完璧主義は、長期的に見れば、自分を追い詰め、燃え尽き症候群や、心身の健康を損なう原因となってしまいます。著者は、自分に無理をさせない範囲でできることを見極め、できないことはできないと受け入れることが大切だと述べています。無理をしてしまうと、心も体も疲弊してしまい、長期的に見れば、最終的な目標に達することができなくなってしまうのです。この点に関連して、著者は休むことの大切さについても言及しています。多くの人が、忙しい日々の中で、休息を取ることを忘れてしまい、働き続けることに集中しがちです。しかし、著者は、適度な休息が心身の健康を保つために不可欠であり、休むことで、新しい視点やエネルギーを得ることができると説いています。休むことに対して、罪悪感を感じる人も多いかもしれませんが、休息は次の一歩を踏み出すための準備期間であると考えることが重要です。心と体がリフレッシュされた状態であれば、次に取り組むべきことに対して、より集中力を持って臨むことができ、結果的に生産性も向上するのです。著者は、休むことをただの怠けではなく、成功や幸福への重要なステップと捉えることを進めています。次に、著者が強調しているのは、感謝の気持ちを持つことです。私たちは、日々の忙しさやストレスの中で、つい物事のネガティブな側面に目を向けがちです。しかし、著者は、感謝の気持ちを持つことで、心が自然と前向きになり、ストレスが軽減されると述べています。例えば、小さなことでも良いので、毎日感謝できることを見つけ、それを意識的に言葉にすることで、自分自身の気持ちが軽くなり、心の余裕が生まれるというのです。感謝の気持ちは、他者との関係においても、重要な役割を果たします。日常生活の中で、周囲の人々がしてくれた、小さな親切に感謝し、それを伝えることで、人間関係がより良好になり、結果として、自分の心も安定するのです。このように、感謝の気持ちを持つことは、心の健康を保つための重要な要素であり、日々のストレスを軽減するための効果的な方法であると、著者は強調しています。さらに、著者がこの本で伝えたいのは、自分のペースを大切にすることです。他人のペースに合わせて無理をするのではなく、自分が心地よいと感じるスピードで物事を進めることが、心の安定につながります。現代社会では、常にスピードが求められ、他者と競争するようなプレッシャーが多くありますが、著者はその競争から少し距離を置き、自分自身のリズムで進むことが大切だと説いています。例えば、周囲の人が早く成果を上げているのを見て焦ることがあるかもしれませんが、それは他人のペースです。著者は他人と競争するのではなく、自分自身の進化を楽しむことが大切だと述べています。自分のペースで進むことで、無理なく、そして着実に目標に向かって歩むことができるのです。最後に、著者が繰り返し強調しているのは、自分を大切にすることが、他者を大切にする第一歩だということです。自分の心や体を犠牲にして周囲に尽くすことは、一時的には感謝されるかもしれませんが、長期的に見れば持続することが難しくなります。自分を大切にし、自分の心を満たすことができれば、自然と他者にも優しく接することができ、より良い人間関係を築くことができるのです。心を軽くし、自分らしく生きることが、結果的には周囲の人々との調和にもつながり、より幸せな人生を送るための秘訣であると、著者は述べています。この本を通じて、私たちは自分自身を大切にすることの重要性に気づき、そのための具体的なコツを学ぶことができます。この本は、私たちが日常生活の中で抱えるストレスや、不安に対して実践的で簡単に取り入れられる解決策を提供しています。自己需要、感謝の気持ち、無理をしない生き方など、すべての要素が私たちの心を軽くし、もっと自分らしく生きるためのヒントとなります。もし、心が疲れていると感じる方や、もっと自分らしく生きたいと思っている方は、ぜひこの本を手に取ってみてください。著者の経験と知識が詰まったこの一冊が、あなたの人生を楽にし、より充実させるためのきっかけになるはずです。下のリンクから本を購入できますので、ぜひチェックしてみてください。次回の動画もお楽しみに。